ここからはちょっと LGBT ゲイ関連の質問になります。OK。はい。ゲイだと自覚したのはいつですか？小学校の時。そう。私も小学校だけれども本格的に気づいたのは高校かな。ゲイを自覚したきっかけはありましたか？まあ、小学生の時はそのゲイという言葉の意味わからなかったんだけど、もうなんだろう、本とか映画のと見てた時とか映画のと見てた時とか映画のと見てた時だいたい男性の主人公にしか興味なかった。ああ、なるほどね。私は好きになる相手がやっぱ男性だったので高校の時にそれはもうはっきり分かったかな。はい。ゲイの友達は多いですか？1人か2人。私も1人か2人ですね。はい。ストレートの友達は多い方ですか？圧倒的に多い。そうね、私もそうですね。現在付き合ってる人いますか？はい。あるね。結婚してますね。はい、います。隣に。はい。もしストレートに生まれていたらどんな女性が好みだったと思いますか？あちらの女性バージョン。どんなのよ。わからないけど、私はなんとなく想像できる。私はもう決まってます。黒髪、爆乳。年下と年上どっちが好きですか？同い年。私は年上の方が好きかな。同じか年上かな。できれば同い年だね、あれは。なかなか難しいよ、同い年探すのって。だって私同い年じゃないじゃん。まあだけどね、あえて選ぶなら多分あえてね、若い子探さない気がする。なるほどね。なんか話が合わなさそう。見た目、性格、相性、優先順位は？相性、性格、見た目。私は、性格、見た目、相性ですね。相性って体って意味よ。そうね。相性ってまあ性格も相性が悪いとかは。まあでも相性多分これは体。じゃあ性格、相性、見た目だね。一緒だね。はい。初恋はいつですか？中学校の時だった。私は小学校の時ですね。初恋はどんな人でしたか？水泳と勉強がすごい上手な女の子だった。私は小学校、幼稚園からずっと一緒だった女の子ですね。A ちゃんが好きでした。はい。初恋は成就しましたか？したけど短かったね。本当？はい。私はしてません。はい。告白してないからね。なるほどね。はい。初めて男性と付き合ったのはいつですか？22歳だった。本当？私は19歳ですかね。はい。恋する対象はストレート、ゲイどちらが多いですか？残念ながら知らないね。好きになったらもうでも今までの経験でストレートとゲイどっちか。主に女性だったからストレートだったね。私はゲイ以外の人を好きにならないね。あんまり大人になってから。叶わない恋に時間は割けないから俺は。叶わない恋に時間は割けないから俺は。最長で何年間付き合ったことがありますか？俺らじゃない？そう、私もあれなんです。だから4、5年かな。4、5年だね。最短で何日付き合いましたか？いや、半年だった。本当？私は3ヶ月かな。詐欺師にと付き合った時の話動画出してるのでよかったら見てください。十分長い。そうはい。ゲイバーに行きますか？行かない。行かないですね。結婚するまでの交際人数は？交際人数10人ぐらいいない？ 10 人ぐらい。多いねあれ。マジで？女性と付き合ってた時。私は4、5人ですよ。まあいいじゃん。大体一緒じゃん。オープンリレーションシップどう思いますか？アウト。私も嫌ですかね。できれば。嫌だね。別にやってる人のことが嫌だとかじゃないけど自分たちは嫌かなという。俺は嫌だね。本当？はい。好きじゃない。古い人間ですかね。そう、古いよ。はい。浮気された経験はありますか？あるから嫌だね。いろんな意味。私はありますけど別にそんなオープンリレーションシップに対してそんな敵意は出してない。別に好きならやってもいいと思いますね。はい。浮気は許せる？
嫌なのに許せるかも。でも厳しい気がするね。私は場合によってですね、なんかね、本当理由によりますね。俺も理由知りたいかも。はい。はい。ゲイとして子供は欲しいですか？まあ欲しいかも。欲しいけど、養子でもいいかなと思う。自分の子供じゃなくてもいいかそうね、俺も。なと思います。はい。ゲイだと見抜く能力はありますか？ないと思ってたけど、実はあることに気づいた。俺はあると思ってたけど自分がないことに気づい逆だ。た。そう。旅行したらゲイスポットに行きますか？行かないかな。行かないですね。探さないね。探さない。そもそもでも私たちね、なんか泊まる先がゲイスポットだったりするよね。気づかない。こないだね、たまたまだった。なので行かないですけど、ね、ゲイスポットに遭遇する。要はゲイであることに気づくじゃん、誰か。そうね。はい。まああからさまだったその時。はい。はい。レインボーパレードに参加したことありますか？したことない。したことない。一回もないね。ね、面白そうだけど。ちょっとなんか怖い、なんか怖いの。なんかあんまりなんかイメージがないからちょっと怖いかも。ゲイをカミングアウトしてますか？はい、してます。してます。はい。ゲイカミングアウトの成功談、失敗談はありますか？私は母親にした時成功で、兄と父親にした時失敗だったんですけど、ちょっと動画に上げてるので見てみてください。はい、これは特に失敗談なかったね。運よく。次、カミングアウトのコツはありますか？やっぱり準備が必要ですかね。ちゃんと受け入れてくれるかなっていう準備と、自分がちゃんと話したいことがまとまってないと多分うまくいかないと思うので、それが必要かと思います。なるほど。俺は自分の言うことの結果恐れなければ、どうでもいいこととして考えてもさりげなく言うだけ。ゲイだとカミングアウトされたことありますか？ないかな。ある？俺はある。誰に？一回、友達。そうか。好きな音楽はアーティスト教えてください。すみません、私あんまり音楽に精通してないのですぐちょっと答えられないです。俺は日本人の平沢進が好き。ミュージシャンだね。好きなゲイ LGBT の映画はありますか？あまり見ないですね、私は。ではシングルマン大好きです。おすすめです。好きな映画はありますか？一般的にね。一般的なね。私は PS I Love You が好きですね。これはバリー・リンドン、キューブリック監督の映画です。好きなゲイ LGBT の小説はありますか？いや、特にないですね。特にないね、俺も。ゲイの作家とかいるけど、でも小説は特にない。ゲイ以外の好きな小説何ですか？私は水村みなえさんの詩小説という小説が好きですね。なるほど。ありすぎて、最近折口忍の死者の書にハマってます。で、次は好きなゲイ LGBT YouTuber、それかブロガーか配信者などいらしたら教えてください。マチオチャンネル。いや。次はゲイとして印象に残ってるエピソードありますか？特にないね。カミングアウトした時にゲイだと思わなかったと何回も言われたことが印象的だった。ゲイで良かったことは何ですか？今ですかね。今ちょっと LGBT 関連のね、マイノリティ関係がすごい優遇されてる社会になってきてるので、ちょっとその恩恵をね受けられるっていうか、ちょっとずるいですけど、ずるいよ。ちょっと今がいいかなと思ってますね。僕は体験談なんだけど、男性同士で意思疎通がすごく効くという印象があるね。個人的にはそうだったから、なるほどね。順調に付き合ってる今。ゲイとしての10年後の夢、理想、人生設計はありますか？今より大きい家に住みたいですし、このままね、あれと結婚生活がうまくいけばいいなと思ってます。一緒だね。次は老後、リタイアしたら何をしたいですか？世界一周とかね、世界を転々としながら、年金多分そんなもらえないですけどちょっとそういう世界一周的な生活をしながら暮らしていきたいですね。これはお金があれば田舎で別荘買って、執筆に集中する。なるほどね。後世、
のゲイに伝えたいことありますか？頑張れ、生きろ。まあ意識しすぎずありのままで生きてください。生まれ変わってもゲイがいいですか？ストレートの女性になって新しいことをちょっと体験してみたいですね。いいね、面白い。はい、これは今のまま本当なんか変化があんまり好きじゃないからもう慣れきったところで変わりたくない。いや記憶がないじゃん、生まれ変わったそれでもこのままがいいかな、今年の目標は2021年ね。そうね、今年はもうイタリア語、あとはまあ YouTube、仕事すべてもアップデートしてレベルアップしていきたいと思ってますね。俺も仕事を順調によりよく復活させたい。皆さんに一言。最後ね、はい。2021年もあちおチャンネルをごひいきに応援よろしくお願いします。なんかさっき生まれ変わりの話になった時、人生は一度だけじゃないかもと伝えたかった。みんなにね。そう、はい、一言です。ということで皆さん質問100個終わりましたね。終わりました。なんか意外とね考えたことないうんテーマについて初めて考えた。そうね。はい、では2021年もあちおチャンネルを再びになりますが、応援してください。はい、よろしくお願いします。ではよろしくお願いします。チャオ。じゃあね、チャオ。今編集中なんですが3つほど飛ばしてたことに気づきました。いや申し訳ないです。100の質問とか言っときながら嘘つきでした。後日また残った3つについては深掘りした動画を出しますので、ちょっと今回だけはご容赦ください。ということで最後まで見てくださった皆さんありがとうございました。ではまた。